それではただいまから市長定例記者会見始めさせていただきます。市長よろしくお願いいたします。はい、おはようございます。それでは定例記者会見始めます。本日報告事項の前に冒頭で少しお話しさせていただきたいと思います。令和6年の、度の高松市職員募集についてでございます。令和6年度の大学卒の事務職等及び職務経験を有する経験者対象の職員募集につきましては、すでにプレスリリースしておりますが、5月14日火曜日に募集要項の配布を開始をいたしまして、今月16日から30日までの間インターネットでの申し込みを受け付けております。一次試験は大学卒の事務職等が6月の16日日曜日でございます。また経験者対象の試験につきましては、6月3日月曜日から6月16日日曜日までの間で全国約350箇所の試験会場がございますが、それぞれその350箇所の試験会場で希望する日時に受験できるテストセンター方式で実施をすることといたしております。これまでの経験や知識を生かして本市で働いてみたい方々にはぜひご応募いただきたいと存じます。このほか短大卒、高校卒の事務職、あるいは保育教育士等の職員募集につきましては、8月15日に募集要項の配布を開始をいたしまして、8月19日月曜日から9月6日金曜日までの間の申し込み受付を予定をいたしております。なお、これらにつきましては、募集要項配布時に改めて、資格と人数、資格等についてお知らせをしたいと存じます。これからの高松のまちづくりを支えていただく意欲ある優秀な人材の確保のためにも、より多くの受験生の、多くの方に受験をいただきたいと考えております。周知型よろしくお願いいたしたいと存じます。それでは報告事項に入りたいと思います。本日は高松安心版棚の希望者への配布開始についての一点でございます。本市ではこれまで災害発生時に障害のある方などが着用することで周囲の人に支援が必要であることを伝えます。この高松安心版棚、これをコミュニケーションツールとして作成をし、市内154箇所の指定避難所ですね、災害の時に避難する指定避難所に2セットずつ設置をいたしております。ただその場合は指定避難所に行かないとこのバンダナが使えないということでございますので、新たに障害のある方が災害時の避難中でもこの必要な支援を受けられるように、この高松安心バンダナにつきまして、希望者へあらかじめ無料で個別配布するということといたしたものでございます。バンダナには資料にもありますけれども、四隅に耳が聞こえませんとか、目が見えません、あるいは手話ができます、また自由に記載ができるヘルプマーク欄もございます。バンダナを首元で結んでいただいて、背中に表示したいメッセージを垂らすことで、必要な支援に応じてお使いいただけるというような形になっております。配布対象は聴覚障害、視覚障害のある方、また妊娠初期の方などの支援や配慮を必要とすることが外見では分かりにくい方、また自分の気持ちや意思を表すことが難しい方などでございます。希望者への配布につきましては、本日21日から障害福祉課や各総合センター、また各支所で1人1枚配布をいたすこととしております。なお、本人の受け取りが難しい場合には家族や支援者等の代理の方でもお受け取りいただけます。ぜひ支援が必要な方はバンダナを活用して必要な支援をスムーズにお受けいただくとともに、市民の皆様には着用している方を見かけましたらお声掛けをいただきまして、温かくな支援をお願いしたいと存じます。私もからは以上でございます。それでは記者質問に移らさせていただきます。まず幹事社質問からお願いいたします。幹事社参議士の和田です。
感謝質問に入る前に今の、安心バナーのことについて、先に確認をさせていただきたいと思います。これはそのいわゆる安心バナーという汎用的なものがあって、高松市がそれを採用しているのか、それとも高松市がもう一からオリジナルで作られているのか、他の自治体での状況などもう分かりましたら、お答えいただきたいと思いますが、例えばまあ同様の趣旨のものとしてヘルプマークというのはございます。これはあの赤いあの札に十字のマークをつけたやつですが、まあ、障害がありますよということを外から見て分かりにくい人たちにお伝えするためにその障害者の方がつけていただくやつです、まあ、それはなんか東京都あたりから始まって、まあ、高松市も採用して全国に普及もしておるということで、まあ、安心バンダナも同様に災害時にこういうのが役に立つということがありまして、あまあどこが始めたかちょっと私は定かではありませんが、どこかが始めたやつが全国的に普及をしてきておるということでございまして、高松市もそれを採用しているというものでございます。ありがとうございました。それでは感謝質問に移ります。サンポート地区のプロムナード化計画については、香川県での、香川県は説明会での意見を踏まえ、平日は車が徐行で通行できる案などを検討することが明らかになりました。近隣住民の間では、災害時の避難や緊急車両の通行、迂回路交通の混雑、生活上の不便などの不安の声が上がっています。高松市としては、水位をどのように見ているのかご所見をお伺いしたいです。はい、サンポート地区におけますプロムナード化の事業の状況でございますけれども、これはあのもちろん県市が連携して今取り組んでいる事業ということでございます。プロムナード化につきましては、まあ、歩行者道ということでございますが、まあ、当初はそのサンポート地区においてかなり広い範囲で全面的に車を通行止めにするというような案もあったわけでございますけれども、周辺住民のご意見あるいは影響も勘案いたしまして、私の方から段階的に進めるべきだということで県や知事にも申し入れを行い、全面通行止めは回避をして、今の案では土日祝日の日中の歩行者専用化の運用というような方針になっておるということでございます。まあ、私としましてはプロムナード化によりまして、あのサンポート地区の各種施設の行き来でありますとか、サンポート全体が公園化して居心地のいい場所になるというような大きな効用があるということがございますけれども、まあ、地元住民の皆様の利便性、生活の足だ、生活の道だというようなことも考えなければならない、まあ、そういうことで地元の皆様を中心に市民に丁寧に説明を行い、合意形成を適切に図りながら進めていく必要があるというふうに思っておるところでございます。まあ、その分県と市でいろいろ今まで協議をしてまいりましたけれども、具体的な整備に向けて今後とも丁寧に進めていくべきというふうに考えておるところでございます。また、まあ地元の方々を中心として災害時や緊急時に、まあ、懸念するいろいろ混乱が起こるのではないかというような懸念する声がございますけれども、まあ、本市をはじめ関係行政機関、交通事業者等で構成しております高松中心市街地プロムナード化検討会議におきまして、引き続き、まあ、災害等へどのように対応していくのか、あるいは緊急道路としてどういう確保をしていくのか、まあ、その辺の具体的な内容について協議をして具体的な整備内容を検討してまいりたいというふうに考えておるところでございます。まあ、いずれにいたしましてもまずは段階的にということで、いわゆる歩行者天国的な取り扱いからプロムナード化を始めてまいりたいというふうに今考えておるところでございますけれども、現在のその運用方針から全面通行止めの運用に改めるといったような場合には、県立アリーナのオープンの後、まあ、周辺道路の混雑状況がどうなるのか、あるいはプロムナード化のその利用状況、また
駐車場はあそこ地下駐車場サンポートはそこしかございませんが、まあ、それの満空状況混雑状況ですねというのも見極めながら、どのような形がいいのか、プロムナード化について段階的に進めていく必要があるというふうに考えておるところでございます。まあ、いずれにいたしましてもこの今サンポート地区大きくこの 大型施設ができて変わろうとしております。まあ、人の流れ車の流れのいろいろ大きく変わっていこうかというふうに思いますけれども、まあ、その辺につきましては、本市の顔ともいえる地区でもございますので、市民の皆様にとってはもちろんですけれども観光客の皆様にとっても使いやすくあるいは行きたくなるような魅力的な空間になるように、まあ、これから今後とも県とも十分協議しながら進めてまいりたいというふうに思っておるところでございます。私は個人的にこれまでの経緯とかを見ていてそのこの事業 その理念的なところにそのヨーロッパの市街地等 その繁華街をウォーカラブルな都市空間にするという、車を入れないで歩く人中心の都市空間にするというような発想を、まあ、参考にしているんだと考えておるんですけども、その辺の、その理念的なものの PR、周知が足りないんではないかというふうに感じていますが、その辺はいかがですか。はい、まあ、サンポートなんかが大型施設ができたとしても、そのにぎわいづくりという意味で、やはり車両がどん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 通行するような道路空間であっては、にぎわいというのは生まれないわけでして、やはり歩行者、まあ、せめて自転車までの中心の街づくりというのが必要かなというふうに思っておるところでございます。まあ、特にヨーロッパにおきましてはトラムあたりを中心として、まあ、中心市街地には車を抑制して公共交通機関と徒歩の、市民だけの空間にするといったことでにぎわいが大きく創出されておるというふうな例もございますので、まあ、その辺につきまして我々も目指すところはそちらの方向ですよというものをもう少しきちっと市民の皆様にお示しをしながらご理解を得ていく必要があるのかなというふうに思っております。ただ現段階では私どもの判断としてまずは段階的に進めていくということで土日祝日の日中の歩行者空間化プロムナード化というところから始めていって、まあ、最終的に全面通行止めの方向も検討していくということで進めてまいりたいと思っております。ありがとうございました。幹事社から以上です。このほか関連質問をお受けいたしますので、ご質問のある方は挙手の方をお願いいたします。すみません、話題は変わるんですけれども、あと6月の市議会定例会から議員の質問時間の変更が、実施されることが決まりました。で理由の一つに、まあ、市側の議会が長時間化して市側の職員の議会対応が、まあ、過剰な負担になっているということが一つ挙げられていますけれども、まあ、市職員のその議会対応の現状を市長としてどのように考えておられるのかと、改めて議会でどんな議論を目指していきたいかというのをお伺いできますか。はい、まあ、議会の質疑質問のあり方みたいなものにつきましては議会がもちろん主体となって決めていただくということになろうかと思っております。まあ、ただ質疑答弁ということになりますと執行部側としてそれにきちっと答えたがいけないということになりますけれども、それに応じて職員の事務負担というのももちろん考えなきゃいけません。ただ議会でこう決めたものに従って質疑が出てきた以上は対応として執行部側としてきちっと丁寧に対応していくということは変わらないと。その中でどのようなやり方をやっていくというのはまずは我々として考えていかなきゃならないということでございます。まあ、ただ新しい 昨年の選挙によりまして議会の会派構成も変わりまた今だ変わろうとしておりますけれども、特に一般質問において、まあ、非常にこれまで以上に、質問の、質問者の人数が非常に増えてきたと。まあ、その分もちろん答弁作成に対
要する時間も労力も増えているということは確かですけれども、まあ、だからといって質問を制限してくれということを言うつもりはございませんけれども、まあ、そのような状況でできるだけ合理的な形で進めさせていただきたいということで考えておるところでございます。他ございませんか。よろしいでしょうか。あ、すみません、NHK の内野です。先ほどの感謝質問の、ところで一点関連が、まず先ほど、プロムナード課のところでその、まあ、今後その、まあ、段階的にその、まあ、歩行者天国的な取り組みを進めていきたいということなんですけれども、そこで緊急道路をどう確保していくのかっていうのを検討していきたいとおっしゃられたかと思います。であそこ の浜野町の地域ですとその南の方に下る道行く道としてはかなり狭い道だったりアンダーパスがあったりとなかなかこう災害時の避難があそこの、プロムナードになっているところ以外ですと、まあ、難しいところがあるのかなと思うんですが、市長としては、まあ、まだ検討段階であるとは思うんですけれども、その緊急道路の、確保をどのようにそのどういうところを考えていらっしゃるでしょうか。はい、まあ、それにつきましては先ほども言いましたように高松市中心市街地プロムナード化検討会議というものを関係機関等が入って設けておりますので、そこにおいて十分に議論をしていただいて決めていただくということになろうかと思っております。もちろん緊急時においてどういう避難経路等を確保するかというのは、それぞれの施設における管理者の問題でもあり、また全体として県とか市が公共的な立場から考えていかなきゃならない問題でございますので、より具体的な対応が可能となるような方向性についてこのプロムナード化検討会議において示していけるように提起をしながら、問題点課題を提起をしながら議論をしてまいりたいというふうに思っております。わかりました。ですみません、あと話題はちょっと変わりまして、マイナンバー制度のですね、個人情報の照会システムについてです。先日国の会計検査院の方の調査でマイナンバーの個人情報の照会システム の利用が、まあ、いわゆる、まあ、低調だというような調査結果が出ました。そこの調査自体抽出調査というところで香川県は入っていないということではあるんですけれども、改めてこう高松市では何かそういったそのマイナンバー の個人情報の照会システムに関する何か調査といいますか、そういったのってあったりするんでしょうか。はい、この前やられた国の方の抽出調査では香川県が入っておりませんので、本市としてもそれについては対応はしておりません。従いまして、どういう項目が示されて、どういう項目が調査されたのか分かっておりませんので、まあ、それについて本市の状況がどうかというのはお答えができないところでございます。まあ、そういった中ではあるんですけども、こう改めてこう全国的にその利用が低調だったということについての受け止めをお伺いしてもよろしいでしょうか。マイナンバーカードにつきましてはまだまだ十分なその理解が市民国民の間に得られていないというところはあろうかなと思っております。その辺につきましてはマイナンバーの利便性あるいは注意点等について我々基礎自治体としてもきちっと示していく必要があると思いますし、その辺について今の今回の抽出調査の結果の状況の結果を踏まえた上で国の方からきちっとした指導等が行われるべきであるというふうに思っております。じゃあ、ありがとうございます。他ございませんでしょうか。よろしいでしょうか。はい、それでは以上をもちまして、はい、市長定例記者会見を終了させていただきます。どうもありがとうございました。